どうも、じゃあ GK です。今回もね、ファイナルファンタジー15、オルタナ再強説続きをね、やっていきたいと思います。封印の扉ね、これ、ポッシオンに眠る脅威ということで、レベル、推薦レベル65やっていきましょう。まあ、レベルが90とかなんで、まあ余裕でしょう。さあ、扉を見つけたな。あれでいこうか。先に進むのか。開いた。よし、行こう。ということで進んでいきます。またキャンプまで飛ばすと思うんで、その辺はしょうがないと思ってください。ということでまたシルベにやってきまして、また石板をちょっと読んでいきましょうか。一人戦場で軍を率いて軍港を建てた。ああ、これがまた読めへんな。一人双剣の達人にして勇敢なる一族の棟梁が、一人とも、わからん、にたけ、幾多の窮地を救った、侍中将が、挙兵の古い石、ひ、わからん、読めへんな。石板やっぱ難しいな。言い知れぬ虚無と計り知れぬ孤独、されど思いはこの胸に宿り、功績は国を照らし続ける。どれほどの犠牲が出ようと、最後の一人になろうと、王は歩みを止めてはならない。深いですね。じゃあ進んでいきましょう。じゃあまたこれボスになるまでまたねカットすると思いますけど、ちょっとお待ちくださいよ。おっと、来たか、とうとう。さあ、始まりました。ウルタナ最強説。今回はレベル73ですね。行きましょうか。おいしょい。ちょっと無理？もう一丁、2回目。はい、これもね2回でしたね。2回やれば大体いけるって感じですか、今のところは。はい、ということでレベル72ぐらいやったかなのモンスターでしたけれども、2回でオルタナ2回で討伐することができました。いや、最強すぎますよねこれね。大体何でも、まあ、アダマンタイマーに倒せたから、まあ、倒せるんでしょうけど、まあ、レベルね99、まあ、結構終盤のサブクエスト前ね行けたとちょっと被ってるやんということで、今回これで終わりたいと思います。よかったらチャンネル登録と高評価ぜひお願いします。ツイッターもやってますんでフォローぜひお願いしますね。ではありがとうございました。